はい、こんばんは。今日もね、ちょっとウォーキングね、しながらね、ちょっと配信してます。今ウォーキング中です、ね、夜にね、ちょっとウォーキングしてます。今日もね、ちょっとまた副業の話をしようと思います。副業はね、私はね、普通は、本業は予備校のマネージャーやってますけども、副業はね、 YouTube とかね、音声コンテンツやね、Kindle 出版やってます。でその中で今日はね、そうね、じゃあ音声コンテンツと YouTube についてね、話しましょうかね。 TikTok とかね、その辺をね、投稿してるんですけども、どんな風なね、YouTube に投稿やってるのかとか、 TikTok にどんなもね、動画はね、アップしてるのかっていう話をします。もっと言うと、どんなね、動画が、どんなジャンルのね、動画が良いか、ね、結構受けるかバズるかとかいう話なんですけど、バズるのがね、いいか悪いかは別として、少なくともね、どういうジャンルをね、ジャンルの動画を流せば、それだけね、見てくれる人が増えると、ね、どういうのがね、結構視聴者回数が増えてるかっていうのだけね、お話します。それがね、成功かどうかは分かりませんよ、またね。視聴者回数、見られてる回数が少なくても、いい動画であったりすると、後からね、ドバーッと伸びたりしますんでね。上げてすぐにね、今日はね、そういうのじゃなくて、アップしてすぐに結構見られやすいやつ、すぐに、視聴者回数が増えるやつ、すぐに、登録者数に、影響して登録者数がね、増えやすくなるようなね、動画のジャンルについて話します。そのね、動画、どんな動画をね、投稿すればいいかというのと、またね、それをね、どうやって探すかと、どういうジャンルがいいかというのをね、どうやって検証するかの話ですけど、まずね、結論から言うと、私は、人の不幸ですね、ちょっと言い方悪いけど、なんかニュース、事件とかね、そういうふうなの中の、そういうふうなのね、動画をね、編集して、アップしてます。はい。ちょっと編集にはね、時間がかかりますけどもね、大変なんでね、これね。要するに、逮捕のね、現場とかね、いろいろそういうのをね、ちょっとね、やってます。アップしてね、作ってね、編集してね。で、人の不幸は蜜の味っていうけど、こういうのがね、結構受けるということがね、分かったんですね。どうやってこれ気づいたかっていうことなんですけども、最初ね、YouTube を始めて、始めた頃はね、分かんないから、いろんなのを上げてましたね。お笑いもやったし、アニメもやったし、映画もやったしね、いろんなのをね、こう、上げたりしたんですけども、自分の好きなね、私、小説が好きなんで、小説ね、自分の好きな小説をこう、レビューしてね、こんな小説のあらすじとかね、そういうのも、今もやってますけども、でもね、やっぱりね、いろんなのをやってみてよかったというのは、やっぱ逆に、こんな風にね、いろんなジャンルのね、動画をね、上げてきました。そして、自分で手応えを感じたのが、ね、事件関係でね、人の不幸、こういうふうなの動画ですね。でそれを上げてます。いろいろ上げてるけど、それを主に上げてます。ね。だから、よくね、そのジャンルはね、簡単にね、なんか統計があるとかね、YouTube にね、どんなのが伸びますよとかね、教えてくれてる人もいると思いますけども、たくさんおられますね。こういうジャンルがこれから伸びるとかね。なんかよく言われてます。エンタメ系はもう終わったとかね、いろいろね、競争が激しいからダメだとかね。教育系がいいとかね、いろいろこういろんなね、情報がね、 YouTube に流れてます。いうね、YouTube のこれからのね、なんていうかな、伸びるジャンルっていうのでね、しかし私はあまりそういうのは見たことないんですね。人の意見をあまり聞かないんじゃないんだけど、結局ね、わからないんですよ。そうやって人がこれがいいって言ってそのまましても、おそらくそれが正解かっていうとね、多分違うと思う。これね、ビジネスでもね、何でもそうなんだけど、ね、人がこう言ったことをね、鵜呑みにしてこうやっちゃうと、ほとんど、トレードもそうなんだけど、失敗しますね。だから、自分でやっぱりね、実験してみるっていうんです。
で今はね特にねショート動画っていうのができるんで、ショート動画はねもう編集なんてほとんどしなくていいですね。もうだからね、ショート動画で試しにねこう動画をアップしていくんですね、教育系のやつとか、まあアニメとか、お笑いとか、まあね、ニュースとかいろんなものをね、事件とかね、まあいろんな映画とかね、そういうのの小説とかね、そういうのをまあショート動画でどんどん上げていって、そうしてねやっぱ手応えがすぐ分かるんですよ、ショート動画ってね、視聴者回数とかね伸び率が。いやその中でやっぱり、あこれがやっぱりっていうのをね見つけたら、その中でね自分であってはこれが一番ね、アップ 見られてるなとね、これが一回ね回転してるなっていうのをね、バズってるなっていうのをね見つけたらね、それをとことんやるんです。でもう深くやりますね。一つのジャンル、例えば教育関係でね、まあ大学受験とか、例えばね私のまあ本業のね、そういうのがもしバズったら、もう大学受験のね、過去のね例えば参考書からね、今の参考書、昔はこんなのが良かったけど今の参考書はこうだとかね、東大は昔はねこれだけ倍率あったけど今はねかなり簡単になってるとか、そういうね自分がバズるジャンルの歴史とかね、そういうのもアップしています。もう一つのことをねこれだっていうのを決めたら、ジャンルをね、それを深く歴史的観点ね、過去未来現在、そういうのをね自分で調べていったりとかね、だからそれにね広がるもの、それはね、それによってね、例えば大学でとね、高校卒業ではね、例えばね、生涯年収はどれぐらい違うのかとかね、そういうような動画を上げていくとかね、そんな感じで、なんかどんどんそれをきっかけにしてね、広げていったらいいかなと思います。ね。まずね、じゃあ今日のまとめ、一つのものがわかんないんで、いろいろ試し打ち、ショート動画で試し打ちをして、自分で、人の意見じゃなくてね、YouTube の他の人の意見じゃなくて、自分で検証してみると。でね、その中でこれだっていうのがねあったら、それを歴史的観点から、広がりから、論理的ね観点をね見つけて、どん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 広げてねアップしていくと。今日はね、まあ、この辺で終わります。またね動画また投稿しますのでね、よろしくお願いいたします。